わしの名はアリストテレス、万学の祖と呼ばれておる。今回は崇城大学芸術学部を紹介するぞ。さあ一緒に扉を押し開こう。学部長の熊谷有信教授に芸術学部について話を聞いたぞ。芸術学部はですね、今2学科、美術学科とあとデザイン学科、美術学科に4コースで、デザイン学科に3コースの体制で、デザインの方はですね、プロダクトデザインとあと、まあ、グラフィック、あと漫画コースですね、その3コースがデザインの方は用意しております。大体美術学科30名でデザイン学科40名ですね。美術もデザインもですね、プロの、まあ、絵描きもしくはデザイナー、あと研究者先生方が自分の専門領域をしっかりこう教えていくんですけども、まあ、例えば、まあ、美術学科で言いますと、日本画と洋画、あとアートイラストレーションと 3D アートという4コースがですね、今 あるんですけれども、とりあえず日本画と洋画というのはこれもううちの芸術学部ができて24年前からずっと続いてきたコースであります。それにアートイラストレーションと 3D アートというのは一昨年ですね、新設されたコースで、その4コースとも、まあ、簡単に言ったら基礎造形的というかデッサンですよね。デッサンはきちんとやってしっかり制作をしていくっていう、そういうコンセプトあるんですけども、やっぱり日本画と洋画、アートイラストレーションと 3D アートの違いというのはデジタル、日本画洋画はどちらかというとアナログ、新コースの2コースもデジタルなんですけども、アナログもきちっとやると、うちの場合は基礎的な勉強をきちっとやった上で3年生4年生になって自分の個性をどんどん伸ばしていく、そういう勉強の仕方になっています。デザインもまあ大まか同じような感じなんですけども、すごく基礎的なところの勉強と、やはりデザインのいろんな分野をまず1年生の時に基礎として学んだ後に、各自自分たちのやりたいことをやっていくという感じです。熊谷教授自身はどのような研究をしておるのじゃ。僕は平面絵画、基本的には油絵が中心ですけれども、自分の生活の中からいろいろとこう発見する、まあ、モチーフというのはもう本当自分の生活の中に、もちろん富士山も美しいし、パリの風景も美しい、でも自分の生活の中にもとても美しいものが割とあるってことに、気づかずに生活している部分もあって、まあ、僕の場合特に一番近かったのは母子荘ですよね。まあ、僕の母子荘というのは、妻と子供がモチーフなんですけど、最初はですね、もう喜びの原点というのはそこだったんですけども、基本的に顔を、目鼻口はあんまり描かないんですね。というのはどこにでもある母と子の像だから、ある種の普遍的な、自分の生活の中にあるものからある種の普遍的なもの、見えるものからできればこう見えないものの大切なところを表現できればなって言って、何枚も何枚も書いて、今頑張っている途中です。今後の目標はどう考えておるのじゃ。芸術学部がですね、まあ、いろんな意味で今改革をしている途中で、学生がですね、うちの大学に来て十人十色、一人一人の自分の個性を、その子の良さを見つけてあげて、それを伸ばしていく、だからそういう指導体制を先生方と取っておるんですから、まあ、とにかく学生が自分のやりたいことを徹底的に研究して、人生の原点をですね、この大学で作ってもらえるような、そういう学部にしていきたいのと、あと僕本人もですね、まだまだこう未熟な、だから本当自分の制作もですね、まあ学生に負けないように、またいろんな先生方にも負けないように、僕は先頭を切ってやっぱりどんどんやっていきたいなっていつも思っております。崇城大学芸術学部のこれからの活躍がますます楽しみじゃ。